福島ネットワーク。みんな風邪ひいたらくしゃみするでしょ。くしゃみってこれもおじいちゃんおばあちゃんに聞いてごらん。一褒め二残ぞ三ぼれよかぜっていう。はくしゃ一つした時は誰かが褒めてるな、あの子いい子だよって褒めてるな。でハクションハクション悪口言ってるの。あれだからな、言うこと聞かねえな。3つハクションハクションハクション3つ出た時は大好き、あの子大好き、そういうふうに大好きだってお前。ハクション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 4つ出たら大変。風邪さあ、くしゃみ倍した人の話3つまでは大丈夫なんだ。4つ出たら気をつけようね。はい、じゃあね、くしゃみごんべえっていうお話、今度は福島の英語でお話するよ。わかる？福島の英語だぞ。はい、くしゃみごんべえつお話。昔あるところにごんべえつおんざんいたんだ。このごんべえおんざん怠け者、うわお仕事なんてしたくねえおら、寝たほういいはだけどうまいの食いてな、きれいな着物も欲しいなんてつるかだべ。お仕事しないでお金持ちになりてえななんてそんなこと思ってはダメだよな。だけどそうお仕事しないとお金入ってこない。ごんべえおんざわがねえなわけも。お仕事したくねえ、お金欲しい、よし神様にお願いする。ごんべえおんざんは神様に言ったの。そして神様ほらお仕事なんてしたくねえんだ。だけどお金いっぱいもらいてんだ。だからお仕事しないでどうかお金持ちにしてくなんしょだとつるかだび。ほだことお願いしたら、おいうこと聞いてよっから声聞こえてきたんだ。うわ、お仕事をしないでお金持ちにしてきたら、うわ神様ありがとうさまです。いいが家さ帰って一番先に落ちたの拾え。そいつ持ってっと金持ちだからなっちゃうんだと。うわ何落ちてって一番先落ちたもの、見てだ手ぬぐい落ちたんだと。うわ赤いでこっちさ青い手ぬぐいもあった。よし2つめけたんだから2つ拾うべ。一番先にめけた赤い手ぬぐいと青い手ぬぐい拾ったの。うわこの赤い手ぬぐいいい匂いすんなって匂い嗅ぎにったらスーッ風吹いてきたの。そしたらハクション、なんだこりゃいい匂い、ハクションハクション、赤い手ぬぐいの匂い嗅いだらくしゃみ止まんねえんだと。ハクションひどい、ハクションションション、鼻も涙も出てきたの。うわひどい。青い手ぬぐいで拭いたらピタッと止めたんだ。これは宝の手ぬぐいだ。赤い手ぬぐい嗅ぐとくしゃみ出て、こっちの手ぬぐいで拭くと止まんだ。よし本日金儲けできるな。あっちから隣の温泉来た。試してみっかな。風こっちからこう吹いていく。で振ったらその匂いがスーッと隣の温泉の方に行って、ハクション、なんだこりゃハクション、温泉くしゃみ止まんねえくなった。うわ面白い。牛がいた。牛さんも聞くかやってみっかな。牛の前で言ったってもう
もせえ。いやおもせえ。あ、犬来た犬来た。犬さんもやっている。何でくしゃみしたと思う。ワンクション。じゃあ猫さんもやってみっかな。ニャンクション。じゃあ日々にもやってみ。日々なった日々ニャンクションだ。あ、うさぎが来た。うさぎさんもやってみ。ニャンクション。あれもうすい。さあゴンベオンさんあっちこっち全部村中の人さやったから村中の人だの動物みんなハクションモクションジャンクション。ああひどいとまんねえ。そこでおでこに書いてはったの。くしゃみを治してあげるからおうちさん来い。あんた怠け者あんたどこせんだって治んねえ治んねえ。気にしてんだと。一番先のおんさんハクションハクション。ああひどいひどい行ってみっかな。そのゴンベエにさ言ったの。ハクション止まるクションひどいんだクション。よーし直して目つぶってろ。いつまで目開けてなんねえかんな。はっシュッシュッ。止まったんだ。うわ止まったいがったどうもありがとうって大金持って言ったんだ。聞いたぞ聞いたぞ。みんなそれ聞いてお金持ってみなしていったから大金持ちになっちまったの。青い手の上で拭いたべ。お金どんどん入ってああこんなに大金入ったんだ。あとはお仕事しででんまいのくて右っぺなんてしばらくなお仕事しでで見たの。ああお金なくなってきた。また手ぬぐいでお金儲けすっかな。だけにしても長いことほっといたから聞かねんでみいかな試してみっかなってしまってた手ぬぐい出して赤い手ぬぐいで聞かねえかな。キシャッあれって言ったあキシャッキシャッキシャッあひどいひどいひどい。さあ青い手ぬぐいで顔拭く気になってビヤー風吹いてきてな青い手ぬぐい吹っ飛んでいったんだから待てアクションこれ大変なアクション。追っかけ回したけど捕まんねえんだと。今でもボンベあっちこっち跳ね回ってアクションアクションで青い手ぬぐい探してんだと。問題のそばもアクションアクションで通っていくかもしれんぞ。ねずるかしてお仕事をしないでお金いっぱい欲しいなんてはダメだよ。